聞かれた直後は俺人生終わったと思って、うんうん、もう全て何もかもあという人間もおしまいだなっていうふうに思ったんだけど、うんうんうん、皆さんこんにちは、現代のもののけ姫ことまこです。今日はコクリハで一緒に入院してた義足のケンティとちょっと義足のことについていろいろ聞きながら話していこうと思います。イエイじゃあケンティの状態が右太ももの付け根っていうの、専門的には何て言うんだっけ、右大腿、右大腿余ってるのがこんくらいの位置で下がありません。じゃあどうして義足になったのかっていうのを聞いていこうかなと思いますが、はい、ピンでやめようかな聞いていこうと思うけど、なんで義足になったんだっけ。義足になったのは、うん、簡単に言ったらホームで電車を待ってたら意識がフラッと、貧血じゃないけど貧血なのかわからないけど、うん、意識がフラッとなって、うん、ホームから落ちちゃってでそこにちょうどたまたま来た電車が、うん、突っ込んできてで線路上に倒れて、うんうんうん、意識失ってた俺は、うん、右足を太ももの上をパンって引かれて、うん、その時は意識なかったんだけど、うん、引かれて、うん、俺うずくまってて、うん、そしたら上の方から、うん、大丈夫かって声が聞こえて、うんうんうん、あれと思って、うん、なんか足めちゃくちゃ熱いなと思って、うん、パッて目が覚めたら、うん、目のすぐ目の前に、うん、太ももから先の自分の足が落っこちてて、うん、で自分のかかとがこっち向いてたからえと思ってツンツンってして、うん、俺のかかとの硬さじゃんって思って、うん、でちょっと状況がうっすら分かって、うん、やべえ俺引かれた、足飛んだ、うん、やばい、しかもめっちゃ痛い、うん、助けて、うん、人生終わった、うん、もうおしまいだなっていう風になって、うん、で引かれた時は、うん、仰向けで落ちたってことだよね。うん、多分そう。その瞬間の記憶はなくて、うん、意識が飛んでて。目覚めた時は仰向けだったの。目覚めた時は確かあぐらかいてる。今こんな感じの。え、座ってる状態？座ってたのかな。うん、でも、うん、電車はそここら辺にあるわけでしょ？結局。それはね、あんま覚えてないね。まあでも、うん、仰向けだね。多分。それでむくって起きたんだ多分。うん、いていていて、なんか言ってんなと思って、うん、でむくって起きて、でここすぐ横に電車の車輪があって、うんうんうん、見たことない電車 のゼロ距離下からの構造、うん、と他は左足の、うん、足の甲の皮膚がちょっとペロンってなったり、うんうん、まあ、あとは擦り傷とか、うん、そのレベル、切った断面も別にただスパッて切れたみたいなだけだから、自分の皮膚で、うん、縫合して、うん、だから特に他から皮膚持ってきてるとかはしてない、うん、その線路に落ちた時は、うん、ホームドアがない線路なんだもん、結局ね、そう、古い感じの、うん、そこで、いや、やばいよね、やばかった何回聞いてもすごいわ。で、手術終わった後先生に、うん、お医者さんが普通ホームに落ちたら死んでるけどねって言われて、もう確かになと思って、うん、もう足一本なんか全然、むしろラッキーみたいな俺は、うん、それが年前の、うん、2018年の夏、お盆、あれ違う、これお盆、めちゃくちゃお盆、8月13とか15、あ、めちゃくちゃお盆。でもなんかその入院した時に、うん、同じ時期の人がすごい多かったんだよね、8月13とかなんか、うんうん、7月何日とか、うん、みんな夏のこの時期に、ね、なる人たちがみんな多くて、ね、なんかあるんだろうなって。俺も自分のばあちゃんに、うん、もう出歩くからだよって言われて、関係ないと思うけど、みたいな。駅から近い病院に入院、連れて行かれたんだよね。最初は、まあ、遅い時間帯で事故っちゃって、うん、で、救急搬送された近くの病院で緊急手術してもらって、うん、ただもっと遠くの都心の方の大学病院の方が専門的な先生もいるし、うん、ちゃんとやっていけるからってことで、まあ、俺は当然もう麻酔されて意識なかったけど、うん、だからその日中にその都心の方の大学病院に移って、あ、そうなんだ。そう、でその次の日ぐらいに俺が麻酔から目覚めて、うん、ICU1、うんうん、泊だけ入ってて、うんうんうん、で2泊くらい大学病院で、うん、泊まってから、うん、また最初に運ばれた病院で1ヶ月間くらい傷を治すための入院をして、うん、
でその1ヶ月間終わった後にリハビリのためにまた入院する必要があるってことで、うん、僕リハ。え、そんなに早くからなっちゃう。待って、普通の総合病院にいた期間は1ヶ月1ヶ月しかないの、うん、断面の縫ったところの傷がもうほぼほぼくっついてきたねってなった段階でリハビリに移った。まあ、左足の皮膚がペロンって剥がれたって言ったけど、うん、まあ、それは正直ある程度くっついてきたから、うん、まあ、あとはリハビリ病院の方で様子見で大丈夫でしょう、うん、じゃあ国立派に何年じゃないか、どんくらいいたわけ。リハビリ病院には結局5ヶ月え、でも5ヶ月うん、より1ヶ月前に早く来たくらいか。込み込みで事故った6ヶ月後に完全退院。うんうん、原始痛みたいなのがあった、うん、まあ、原始痛っていうのが手足を切った人が、うん、切った後にもその感覚があるように残ってて、うんうんうん、ちょっと傷んだりするのが原始痛で、うん、正直切った直後はもう高頻度であって、うん、で俺の場合このない右足の先っぽの指が急に電気ショック食らったみたいな、うん、ビリッってなって、うん、それが結構な頻度でずっとあったんだけど、うん、でも 2,3 ヶ月したら結構少なくなってきて、うん、正直ストレスでもなんもなくて、まあ、ただ今でもたまにあって、うん、普通に生活しててビリッってなって、うん、っていう時がたまに、あ、今日多いなっていう日はあるんだけど、うん、ほぼほぼ普通に生活してる時は何も感じないし、今日も何も感じてないし、うん、っていう感じで、あるっていう感覚はあんの今でも、残ってる感みたいなのは正直あって、うん、今もそれはビリビリ痛いとかじゃなくて、うん、ピリピリ感覚が残ってるっていうイメージ、それがビクビクになって痛くなってくると原始痛っていう俺の認識なんだけど、だから常に足3本あるみたいってことなんでしょ。いや俺は3本ではない、まあ重なってるからこの辺が、あ、なるほど、ね、だから今利息と自分の頭が思ってる足みたいな、うん、でもさ、ほらベッドに刺さってるみたいって言ってた。ああそうだね、なんか基本的にその残ってる原子の感じっていうのはちょっと曲がってる、うんうん、まっすぐピーンではなくて、うん、ちょっと曲がってるくらいの感覚で残ってるから、うん、普通にこうやって仰向けで寝てても、うん、まあ入ってるんだろうなっていうのはある。常にベッドに刺さってる、うん、多分刺ってるんじゃないかなそんなあんま、でもあんまね全然気にしてない正直、日頃その足が、うん、まあ、なくなりましたと、うん、落ち込みましたか。で俺の場合は全然正直落ち込まなくて、うん、まあでもこれはね人によって変わってくると思うから、うん、まこさんみたいに車椅子ある日なった人もいれば、うん、いや、ある日突然手足なくなっちゃったみたいな人いると思うけど、うん、俺の場合は引かれた直後は俺人生終わったと思って、うん、もう全て何もかもあるという人間もおしまいだなっていうふうに思ったんだけど、うんうん、手術し終わって目覚めた後に手術してくれた先生が、うん、あの今の義足は進化してるから、うん、何でもできるからリハビリ頑張ってねみたいな、大変かもしれないけど頑張ってねって言われて、うん、普通に歩けるし全然普通にもう山登りしてたっているからって言われて、もうそうなんだ、全然何でもできんじゃん、うん、じゃあ早く、大学生だったから卒業旅行行きてえからさっさと退院してやろうと思って、うんうん、別にそんな落ち込むってことはなくて、うん、まあ、とは言ってるけど、まあ、本当は入院初日、うん、一人でこう寝てる時に、うん、まあ、俺足なくなっちゃったんだ、うん、そっかっていう日もはあった、うん、正直あったけど、別にそっからは別にそこまで思ってない、ね、うんうんうん、まあ、二足だって正直めんどくさいことがやっぱ健常者の時と比べると、うん、増えてて、うん、あれやんなきゃとかあれやるのちょっと疲れるなとかは正直あるから、うん、それはめんどくさいんだけど、うん、まあ、だからといって足なくなっちゃったからもう俺はダメだとか、うん、もうお先真っ暗だとかは全く思わないかな、うんうんうん、で、まあ、リハビリの流れとしては、うん、国立派に行きました、うん、で、まあ、その時はだから松葉杖か車椅子だったね、うん、そのケンケンか車椅子で移動してて、うん、で義足を作りますと、うん、まあ、国立派は義足の人がもう専門にいるから、うん、もうほぼ毎日みたいな感じだったよね、うん、義足、うん、であれはどんなリハビリをしてたの。まずリハビリ病院に移りましたって時は、うん、まだ正直傷は塞がってたっちゃ塞がったけどまだ弱いから、うんうん、まずそこを流していかないと、うん、義足ってやっぱり当然ここに圧だったり、うんうんうん、いろんな刺激が入っちゃうからそれに耐えられるような皮膚が
作るのを待つっていうのがあって、うん、で義足って途中までの足に、俺の場合はシリコンライナーっていうなんかゴムの靴下みたいなものを履いて、それをこの硬いソケットっていう受け皿にギュッて押し込んで、うん、空気を抜いて取れないようにして履いてるんだけど、うん、まあ、まあそのゴムのシリコンライナーっていうものを最初はつけて、それだけで生活をちょっとしてみて、うんうんうん、皮膚が荒れたりしないか、うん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 、変な血が出たりしないか、うん、っていうのをまず慣らすっていうのがファーストステップ、うん、でもなんかブツブツとかミミズバレとかなってたもんね。なったね。最初の方はその縫い目のところに圧が溜まって血が集まるのか、うん、ちょっと切れちゃって擦れて血が出てきちゃったらもう中断、うん、治る、傷できる治るできる治るを繰り返して、うん、簡単には血入れないようになったかなっていうのが、うんうん、まあでもそれは絶対全員必要な工程っていうふうに言われてたから、うん、まあしゃあないしゃあないと思いながら、その次やっとこの義足のソケットっていう足を入れるところをやっぱ自分の型取りをしてもらって、まずはお試しの義足を作ってもらうっていうのがまず最初、うんうん、作ってもらった後も歩行練習とかするんだけど、やっぱりそれは平行棒の中で一歩、二歩、一歩、二歩。義足ってさ、その仮の義足のやつって、うん、振り出しでカチャってなるやつだっけか。一発目で履いた義足っていうのは、うん、補助機能とか何もないタイプで、ただの棒ってこと？あ、曲がる棒、あ、曲がる棒、ただ曲がる棒で、うん、今使ってるものは体重をかけたら、うん、膝がちょっとこらえてくれる機能とかがあって、うん、体重をグッてやったら、うん、普通の膝みたいにちょっとキープしてくれる効果があって、うん、それのおかげで、階段も降りれたりとかするんだけど、はいはいはい、最初にやったものはそういう補助機能とか一切なしに、うん、曲がってカクカクするだけ。じゃあ、まっすぐじゃなかったら、うん、膝カックン状態、うん、何が難しかった？義足をつけて歩く練習で。歩く送り派の先生、うん、BT の先生めちゃくちゃ厳しくしてくれて本当に、いや、それは本当にありがたいことで、うんうんうん、杖ついて歩けるようになったから退院じゃなくて、うん、杖もなしに、うん、めちゃくちゃ綺麗に、なんかちゃんと見ないと義足って分かんないレベルまで、俺の歩行姿勢っていうものを厳しく、ちょっと肩が上がってるよとか言ってくれて、で筋トレしないからじゃないのとか言ってくれて、やってるけどなとか思いながら、でずっとそういうのやって、やっぱでも俺もやっぱり綺麗に歩きたい、義足といえど綺麗に普通に歩きたいっていうのがあったから、そこを目指すための苦労、動画撮ってもらって歩いてるところ、それ自分で見て、なんでこんな風になっちゃうのかなっていうのはずっと日々研究みたいなことはしてた入院中。そんな感じかな。まだまだ義足があんまりちゃんとしてない中で、ただ大学最後だったから、卒業旅行っていうのがね、あった。めっちゃ行きたかったよ。もう時効だから多分全然いいと思うけど、だからまだ松葉杖が取れない状態だよ。うん、松葉杖状態。そうで、でも嘘ついて卒業旅行に行ったんだよね。行った。だから義足を初めて装着してから。2ヶ月くらい、だから5ヶ月入院したけど、うん、その半分くらいかな、うん、退院後半いなかったもん、後半は、うん、まだ松葉杖をついて義足をつけて、うん、病院内だったら歩いていいですよ、うんうんうん、ただ病院の敷地の駐車場とかまだ歩いちゃダメっていう状況で、だから一人で外をまだ歩いたことがない。リハビリの先生がついて、駐車場歩いてみましょう、ちょっと丘登ってみましょうとかはした。いや、あの松葉杖をついて、だけどどうしてもその時に海外旅行行きたくて、でそれは何でかっていうと、もう事故る前から予約しちゃってたから、絶対大丈夫なるでしょうと思って病院の看護師さんとかに、ちょっと夫の家に行くのでちょっとリハビリ休みます、外泊しますって届けて出して、義足を隠し持って外に行って、義足をさ、だから持ってっちゃ悪い
僕だから、うん、いかにバレずに義足を持って帰るかっていうのを、うんうん、めっちゃ考えてシミュレーションしてそれで隠して義足バレないように外持ち出して外でつけてよし松葉杖、まあ、当然病院の人たちは義足なし片足だけで松葉杖ついて、うん、ちょっと家に帰るんだろうなって思ってるから、うんうん、海外さどこ行ったんだっけ。海外はその時はカンボジア。カンボジアカンボジアの山道をめっちゃ慣れてない義足とエレベーターって1個もないからあんなとこ。あとあれね、アンコールワットに登った。アンコールワットも登った。めっちゃもう階段エグネと思って、昔の人無理だろうな俺この時代に来たらと思って無事に帰ってきましたよ、うん、で帰ってきてじゃあ外の歩行トレーニング再開しましょうって言われて歩いてるけど、これの100倍きついだろって経験値たまったわと思いながら、あそうっすね、初めての感覚で先生と回っておもろ、そうそう、それがあった。あった退院して社会人になりましたと、うん、怪我する前に、うん、もう決まってたね、そう、俺はもう大学の時に内定もらった会社があって、うん、でもうあとは大学生活卒業するだけだと思った矢先に事故っちゃって、うんうん、あこれもう会社も正直クビになるかもなとか正直思ってたんだけど、うんうん、まあ、でもそれはさ、うん、障害者雇用ではないんだよ。ではなくて入社当初は、うん、総務、まあ、デスクワーク総務というか内勤メインで外出ることはもうほんとたまにくらいだったんだけど、うんうん、まあ、今はでもそれで1年間やってきて、うん、通勤なり、うん、このように普通にできちゃってたから、うん、正直俺も最初は退院して数ヶ月すぐに入社だったから、うん、社会人できるのかなとか思ってたけど、通勤してデスクワークくらいだったらできたから、うん、っていうのもあって2年目から外回りもガンガンするような仕事になって、でめっちゃ歩くし、今コロナで正直あんまり行ってないから、うん、じゃあ車は普通は右足でアクセルブレーキ踏むんだけど、うん、免許センターで更新したら、うん、左アクセル限定っていう条件がついちゃって、うん、でどういうものかっていうと、アクセルが右側、うん、ブレーキが左側にあるものを、うん、ちょっとなんか工事みたいなことをして、うん、器具を取り付けて、うん、アクセルを左側に持ってくるのを、うん、そういう装置をつけないと運転できませんっていう免許になっちゃったから、あれブレーキはそのまま真ん中の、あ、そっかそっか、なるほどね、うんうん、だブレーキがあってアクセルがあったものをなんか移動するという、うんうん、まあ、ただそれは普通の人が乗るときにすぐなんかカチャって下の方いじればそれを外せて、うん、なるほどね、普通の人が右足で運転もできるし、うん、右足が使えない人が乗ろうとしたらまたカチャっていじれば左足でアクセルを止めるっていう車に、そういう車じゃないと乗れませんっていう免許になっちゃったから、うんうん、あまりレンタカーとかない、特殊なレンタカー屋とかじゃないと乗れないっていうのがちょっと面倒くさいなっていうのは正直あるね、うん、動くよね、こうやって、え、なんで引っ込むの、こう俺こっちで言う足をグッてやる、うん、もう同じことをやろうとしたら、うん、こうやって、めっちゃ